それでは、始めさせていただきます。皆さんこんにちは。ただいま紹介いただきましたリコージャパンの鈴木と申します。はい、本日はですね、リモートワーク、の、第一歩ということで、まず私の方で少しですね、全体の概要話をさせていただきます。よろしくお願いします。まず簡単にですね、ちょっと私の自己紹介をさせていただきます。はい、私はですね、リコージャパンの、愛知県のお客様に、訪問してですね、いろんなソリューションを、提案する、役割でですね、主に、ネットワークとセキュリティ分野ですね、あとコミュニケーションといわれる分野の、ソリューションを担当しています。はい、あとリコーでですね、CSR 活動ということで、社会貢献活動でですね、理科好きの子どもを、育成するということで、コピー機とかデジタルカメラとか、そういう実験を全国各地でやってるんですけど、子ども向けのイベントですね。それのですね、実験の支援をしているというので、いろんなところで、皆さんもしかすると、お子様とですね、その会場でお会いすることもあるかもしれませんが、その際はよろしくお願いします。本日の、リモートワークの基礎と実際というところで、3つのキーワードでちょっと考えてみました。距離、リモート、クラウドというキーワードで、リモートワークの必要性と市場動向と、リモートを始める際の重要なポイントで、最後にですね、リモート、クラウドを活用した生産性向上でですね、このような順番で進めていきたいというふうに思います。はい、よろしくお願いします。まずですね、これはおさらいになるんですけれども、今少子高齢化というふうに言われている中で、事業をですね、成長継続させるために、世の中でよく言われているのが生産性向上というところだと思います。生産性向上をさらにちょっと分解すると、固定費ですね、経費の削減というところとか、あとはビジネスを拡大して利益を増やすという、2つの取り組みかな。でもう一つですね、従業員の方に長く元気で働いていただくために、健康経営というキーワードが最近よく耳にするかと思います。その健康経営のキーワードとして、感染症対策とか、健康診断の受診とかですね、あとは、喫煙対策、受動喫煙を減らすとか、健康に関する対策とか、あとは労働時間とかですね、雇用の時間、週休、何日制とか、そういったのの、適切な働き方の対策をする必要があるねというふうに最近言われているという中で、さらにこのコロナの問題が出てきたという状況かと思います。そういう中でどうしてもですね、コロナ対策として言われるのが、この距離を取りましょうというところが出てくるのと、移動を控えましょうという話が出てきているかと思います。そういう中で、じゃあどこから手をつけようかってなると、一般的にはリモートワーク導入しましょうねというところに行くかと思います。じゃあ距離を取るためにリモートワークどこから始めようかっていうと、一般的に多いのは、会社に来ないで直行直帰しましょうねっていうところとか、テレビ会議ですね、オンライン会議使って会議室に密にならないようにしようっていうところからスタートするお客様が多いんじゃないかなと思うんですが、ただですね、いきなりじゃあやろうと言っても、うまくいくのかなというところが実際ですね、疑問に持たれている方が非常に多いんじゃないかなと思います。じゃあそんな中でですね、愛知県のテレワークの実施状況どうかというのをちょっとデータを、見てみましたが、去年のですね、10月、12月の、調査によると、約ですね、8割のお客様がテレワークできてませんっていう、回答になっています。で、テレワークやって一番多い業種としてはサービス業になるんですが、やはり建設業、製造業、というお客様が非常に多いかと思いますので、そのお客さんでやっぱり厳しいねと。で、厳しい理由としては、対象業務が限定的ですよというのが半分以上占めていると。担当業務が限定的ということは、できる人、その業務を持っている人が限定的ですねということにもなるというふうに言えるかと思います。そんな中ですね、まん延防止とか、緊急事態宣言も、何度も出る中で、愛知県のテレワークの推移がどうなっていたかというのを見ると、まだ
テレワークしやすいと言われている職種ですね、事務職の方がどうかというところを見ますと、全国がこのような推移で、愛知県も 5%、6% で、ゴールデンウィークの前はもう 15% ということで、上がってはきているという、ところではありますが、まだまだ全国平均見ると、数値としては、及ばないという状況にはなっています。じゃあなんでできないのというところで、できない2大要因をこれもアンケートで見ると、これももうお分かりだと思うんですが、できる業務がもうテレワークでできる業務が限られてますよというところと、コミュニケーション、やっぱり日頃はですね、隣にいた人がいなくなるので、顔色を見てね、その判断してたようなところとか、雰囲気から判断してたようなところがもう察しにくいというところがあって、やっぱりテレワークやりにくいよね、ちょっと難しいよねということで、やってないというところが、トップ2という理由になります。そのですね、離れても、距離というところを克服するにはどうしたらいいのかっていうふうにちょっと考えてみると、やっぱりですね、距離を取ると、見えなくなる、できなくなるっていうのは、原因としては相手が見えなくなるとか、現場が見えなくなるとか、仕事の進捗が見えなくなるっていう、この見えなくなるっていうことが、ポイントなのかなと。距離を取ることで見えなくなるので、見えなくなると困るから直接会って話をしましょうねとか、直接、事務所でやりましょうねっていう話になってくると。じゃあこの、見えなくなるっていうところを、まずは、見えるようにやり方を変えてみようかなというところからまずスタートするのが、いいのではないかなというふうに思います。これは、例えば今ですね、もし離れたら、見えなくなってしまいそうなことは何なんだろうっていうのが想定ですね。業務フローの中で想定してみてもらって、例えば Excel で今自分のパソコンで打ってますと。これ事務所から離れたら見えなくなるよねとか、ファックスを受信してるのが見えなくなるよねとか、さまざまな外に出たら見えなくなるものが出てくるかと思いますので、見えなくなるものをまず洗い出ししてもらって、でそれをクラウドサービス使って何か解決できないかなというふうに考えるのがまず第一歩かなというふうに思います。はい、じゃあこれ、例えばの、改善例を少し説明しますと、よくですねテレビ会議を使おうという話がやっぱり今、出てきているんですけれども、やり方を変えてみる、コミュニケーションで見えるようにするところの例で言いますと、今まではこういうふうにですね、社長さんがいまして、管理職の人にこの、管理職の人には、こういう狙いでこういうことをやろうよ、こういう目標でやろうよっていうのは伝わるんですけど、どうしても実行部隊はですね、その目標となる数字とか、そういった実績のところを重視してどうしても伝達になってしまうので、この伝わる側としては、この納期と KPI を中心に伝わるということになります。はい、で、これをですね、コロナ禍でここで会議ができなくなってしまったので、ここをオンライン会議しようというふうに、した場合ですね。はい。こういうふうにした場合に、ここの伝達というのは密にならないですから効率は上がるんですが、ただここの部分は今までと何も変わらないということになります。そうするとオンライン会議を使って情報共有、伝達共有を効率よくしようねっていう改善範囲はここにとどまるので、効果としては若干アップかなというレベルにとどまる。でそれをですね、せっかくオンライン会議でやるので、トップの人も交えみんなで参加しようっていう会議体に変える。でそのトップも交えみんなで参加しようっていう、会議体になることで、今まではですね、この方はこちらの人から、目標
いつまでやろうっていうのは降りてきてたけど、このビジョンっていうのが見えなかったねっていうのが、直接ですね、そのトップの人のメッセージが届くようになるというところで、この伝達というだけの業務から、相互理解ですね、この人の思いが伝わる、あ、なるほど、そういう背景があるんだねっていうのが分かって、やっぱりリアルノートではやっぱり実行する側としては、モチベーションが変わってくると思うんですよね。その背景をしっかり理解するというところがっていうのと、こちらですね、やっぱり今の、この、世の中ですね、コロナ感染、陽性になってしまうとか、インフルエンザもそうなんですけども、出社できないという方が出てきた場合に、自宅でですね、このオンライン会議に参加すれば、このトップのメッセージは直接聞くことができるわけですよね。その場に実際いなかったとしても。っていうことで、この人も取り残されない、自分聞いてないんだけどっていう取り残され感がなく、このチームとして効率が上がる、伝達効率、あとは相互理解が高まるというところで、効果がですね、アップするということになります。なので、テレビ会議やってますよっていうことの、さらにここだけに取り組むか、ここに取り組むかで大きく違ってくる。こういったところですね、ぜひ、今見えてないよね、見えてないの何かっていう中で、こういうもしビジョンとか、なんでやらないといけないのかっていうのが実行部隊に見えてないのであれば、こういう取り組みをしていただくというところが、いいんじゃないかな。で、ここまで来れば、この方が今話したように、在宅勤務であろうが、リモートワークであろうが、伝達はできるようになるかなというふうに思います。はい、今ちょっと話したんですが、ここの段階まで来れば、場所と移動から、解放されてですね、リモートでも、離れてもいてもですね、現場のデータが見えたり、仕事の進捗が見えたりとか、相手の、様子、状況が見えるようになるのかなというふうに思います。じゃあそれをですね、なぜクラウドでやるといいか、じゃあそれクラウドでやりましょうという話をしたんですが、なんでクラウドがいいかというとですね、やっぱりクラウドって新しいサービスがもう次から次へと出てくる。はい。やっぱり新しい、ビジネス、これをビジネスしようって思う人が、今だと大学のベンチャーとかね、いろんなところもありますね。次々出てくる。世の中の課題はここにあるよねというところで。っていうのと、あとは今までは、Windows とかもそうなんですけど、5年に1回バージョンアップしますっていう5年のサイクルでした。で、この不具合は次のバージョンアップまで待ってくださいっていうサイクルだったのが、もうクラウドになったので、もうどんどんバージョンアップしてます。Windows の、ね、アップデートとかも、皆さんのお使いのスマートフォンとかもアップデートするたびに新機能が出ましたということで、どんどん変わっていくと思うんですが、この更新改善が早いので、試してる間で、ちょっとここかゆいところに手が届かないなって言ってる間に手が届くようになるとかっていうのがよくあることと、あと3つ目がですね、お試しとスモールスタートが非常にやりやすいというところがクラウドの特徴です。これはですね、やっぱりクラウドの、パートナーさん、今日サイボーさんとかサンテックさんも来てもらってるんですが、やっぱり使い続けていただいてなんぼというところになりますから、このスモールスタートでやるときも結構ですね、サポートが手厚いです。お試し期間もですね、お試しだからといって機能制限されてたりとかなく、問い合わせもですね、優勝契約したお客様とほぼ同等の電話サポートとかを受けることができる、会社さんが多いので、そういう中でフルで使っているというところがやりやすい。で、ダメだったら、お試しですからお金はかかりませんので、また次のものにチャレンジすればいいという、サイクルですね。そこが非常に回しやすいのがクラウドのいいところという、ふうに思います。じゃあ、その中で、うまくいくための秘訣
を、うまくいってる会社さんの、取り組みを、よく見てみるとですね、一番はですね、初めから完璧を求めない。このお試しやるときに、あまりにもですね、完璧を求めて、この機能がついてないとダメだよねとかって言って、全体のですね、8割ぐらいもしかしたら解決できるなって思うんだけど、この2割が足りないからなんかいまいちだなとかもったいないなみたいになると、お試しがスタートしませんので、まずは初めから完璧を求めないというところと、細かいことを決めすぎないっていうのが2つ目ですね。上と似てるかもしれないんですが、例えばスモールスタートしようというふうになったときに、どうせ入れるんだったらこの機能も入力した方がいいよねとか、これもやった方がいいよねとかっていうふうになると、どんどん広がっていってしまって、お試しなのにスモールスタートなのに初めからなんか盛りだくさんになってしまってですね、お試しの間に挫折してしまうということがありますので、ポイントを絞ってですね、まずここをやってみようというところで、スタートするのが、いいんじゃないかなというふうに思います。で、3つ目がですね、チームで取り組む。これ非常にIT を導入する場合に、重要になるんですけど、我々もですね、今日ですね、営業職と管理職のものがいるんですが、我々も日報を日頃打つんですけど、その結果を見る側と打つ側とではやっぱ視点が違いますよね。見る側はこういうデータが欲しいからこういう項目を入れてほしいとかと思うんだけど、打つ側の視点から言うとですね、めちゃくちゃ打ちにくいとか入力しにくいとかっていう問題になると、使わないシステムになってしまう可能性があるというところがあるので、入れる側と見れる側の両方の視点でやっぱりそのチームで取り組むというところが、その動かないシステムにならない、ポイントなのかなというふうに思います。はい、ですみません、最後に、生産性向上例をちょっといくつかご紹介します。これがですね、一番世の中では多いパターンかなというふうに思います。はい、職場に行かなくても仕事が進められるので、移動とかですね、固定費削減できますねという取り組みで、2個、複合ですね、ファックス、使っていただいているお客様もいらっしゃるかと思いますが、やはりですね、このファックスを見るために事務所に行かないといけない、事務員さん、中にいる人からファックス届いたよっていうふうに連絡がもらうんだけど、結果的にどんなファックス使ってるかわからないから戻らないといけないという時に、このファックスの受信した文章をクラウドに上げることで、現場からですね、そのデータを直接見てタイムリーに相手先に回答する、納期回答だったり、見積もり回答することができるという、効率をアップしたわけですね。逆に、現場の報告書を作らないといけない方が、現場から戻ってきて、その写真データをもらうまで待ってるという仕事があった場合に、現場から直接アップロードしてしまえば、この方は帰ってくるのを待たなくてもいいとかですね。はい、そういうふうに、クラウドを使うことでデータの橋渡しや移動を減らすことができるという例になります。はい、当然、クラウドなので、BCP 対策にもなる、電車が止まりましたとか、地震来ましたとかっていう時も、大丈夫ということになります。はい、で2つ目、同じですね、現地に行かなくても仕事が進めれるの、パターン2になるんですけども、データじゃなくて、映像を見たい、様子が見たいよという場合ですね、こちらは。最近ですね、そのスマートグラスっていったそのメガネに、カメラがついているタイプっていうものが、出てきてます。それで、この作業をしている人のメガネについているカメラを遠隔で見ることによって、熟練の方、経験がある方が現場への指示出しをする。そうすると、この方は現場掛け持ちしてても、わざわざ複数の現場を移動しながら見るのではなくて、困った時だけいろんな現場とカメラとつないで指示がある。逆もあって、工場の中に、カメラを設置して、工場の働いている方の作業手順を、外からこちらの人が見るなんていう例も世の中に今出てきているという、事例があります。あとは見たいのが自分のパソコンにデータがありますよという場合なんかは、そのパソコンの画面をですね、遠隔操作することで、外から見ることができるという、導入も入っています。
これはですね、後ほどサンテクさんの方からご紹介があります。詳しくはそちらで聞いてください。はい。で、次ですね、生産性向上の中で出てくるのが、直接ですね、やっぱ会って話そうっていうと、そのスケジュールを合わせるのが非常に大変だったりしますので、そのスケジュールを合わせるのではなくて、お互いがですね、お互いの都合がいいタイミングで、その情報を書き込む。で、そうするとですね、情報共有がスムーズにいきますよっていうのと、あとは必ずですね、伝言リレーのように初めにこの人に伝える、この人に次に伝えるっていう、どうしてもですね、その階層型の伝え方になるケースがまだまだ多いと思うんですが、階層型ではなくて、先ほどの、テレビ会議のように全体、一斉型で、伝えると。なので、管理職も実行する営業も、現場の人も同じタイミングで情報を知ることができます。責任の重さは違いますが、情報共有は同じということになります。そういうふうにすることで、この伝言ゲーム、伝達にかかるコストですね、いろんな無駄とかが削減できるということになります。これはですね、また、この後、西郷さんの、セッションで詳しく聞いていただければと思います。はい。で、これ最後の、事例になります。はい。でですね、リモートということで離れると、やはり今、お客さんの顔が見えなくなるっていう問題があります。はい。で、今ですね、やっぱりお客さんの顔が見えなくなる中で、どうやってお客さんと距離を近づけようかっていう取り組みで、さまざまな製造メーカーが取り組んでいるのが、やっぱりこの集合スクールとかいろんなそういったのをオンライン化動画しようっていうのがすごい増えています。なので今 YouTube 使ってる企業さんすごい増えてると思うんですが、昨日だったかな、日経産業新聞とかでシャープさんですね、家電メーカーシャープさんが今一生懸命頑張ってるのはレシピ、その自分のところの炊飯ジャーとかいろんな、家庭用の、家電製品を性能 PR するんじゃなくて、使い方レシピでクッキングのようなもの動画を配信することで必然的にその商品が使うようになって継続的に使っていってもらって満足度が高まるというようなのに結構取り組んでたりします。それとですね、同じようにですね、リポージャパンでもですね、今取り組みをスタートしています。やっぱりですね、買ったからには製品を使いこなしてもらいたいというところがお客様の満足につながるかと思いますので、この知得セミナーっていう導入していただいたお客様へのオンラインの説明会、スクールを始めております。このオンラインのスクールを受けていただくっていうところの、弊社側のメリットとしては、今までやっぱりこれをやろうと思うと全国で場所を抑えて、講師を抑えて、機械を抑えてっていうのをやると、どうしても全国で説明する人のばらつきが出ちゃう。説明する人。やっぱり愛知でやるのと九州で北海道でやるっていう時にその人の差も出てしまいますから、そこで全国このオンラインを使うことでこの同じ品質で全国のお客様に届けることができるということで、お客様に、機能をフル活用していただいて満足度を上げる、これでお客さんとの距離を少しでも縮めるという活動をやっております。あとはオンライン動画を使うことでダウンロードの多い動画、閲覧の多い動画というのはよく使ってもらってるなとか、お客さんこの機能に関心があるんだなっていうデータを取るということにもつながってきますので、当然そこが企業としての分析ですよね、販売戦略にもつながってきますので、そういったですね、お客様との距離を今は何の機能を使っているか、どこに満足しているかというのが見えない部分を見えるようにするというところでもこのオンラインに使えると思いますので、ぜひですね、皆さんの中でも、そのエンドユーザーさんにめがけてこの、オンラインという機能を、使ってみてもらっても、面白いんじゃないかなというふうに思います。はい。じゃあ最後に、まとめになります。今日のまとめとしてはこの3つのチャレンジとして、クラウドを活用する、まずクラウドにチャレンジしましょう。クラウドを活用して今見えないものが見えるようにならないかなっていうのをまずやってみましょう。で、2つ目がクラウド化できればもうリモートができると思います。で、リモート化に、できないかなっていうのをチャレンジしてみるっていうのが2つ目。で、最後に
リモートとの距離を超えて、今まで愛知県だけだったのが全国っていうお客さん、もしかしたら世界のお客さんに行くかもしれないっていうビジネスチャンスですね、そこにつながるかと思いますので、そういう取り組みをクラウドと一緒にやっていただければというふうに思います。はい、すみません、どうもありがとうございました。